グランパルスのファルシが開いた道さ。今頃別の土地を耕してるのかな。なんかコクーンのファルシとは雰囲気違いますよね。周りも気にせず好きにやってるというか。まあな。ただうちらはこういう土地を利用して村を作ってた。ファルシと暮らしてるって点じゃコクーンとそう変わんねえよ。いや、スケールが違うぜ。これだけ広ければ道はいくらでもあるか。みんな、気をつけろ。とんでもねえな。あいつ、ファルシだ。そう、新しい道を開拓してるの。新たな道を切り開くってか。俺たちと同じだな。よし、あいつに乗せてってもらおうぜ。グランパラス流に馴染んだね。
覚えてる？ああ、オルバの村に咲いてたよな。もうすぐだね。グランパルスがこうなったのは私のせいだろ。え？この私だった。あの時ラグナロクになってコクーンを傷つけたのも、グランパルスをこんなにしたのも私なんだ。何言ってるの？思い出したんだ。使命を果たした時のこと全部な。嘘。みんな私のせいだった。バニラ！心が揺れたな。ほら、やっぱ図星じゃねえか。そう、思い出したって言うの？嘘はお互い様だ。お前は全部覚えてたんだろ？あれはファンクのせいじゃない。悪い、話は後にしてくんねえか。一息入れっか。負ける気しねえわ。あがきな！
けて立つよ。おかしいと思ったんだ。国運に来てからずっと使命に怯えてるみたいだった。けどレインズの話を聞いたら納得いった。知ってたんだな、ラグナロクは全部をぶっ壊す力って。私がずるいから嫌なこと全部ファングが。だからって隠してんじゃねえよ。私が喜ぶと思ったか。何でも自分のせいにしやがって。悪かった、抱えさせて。もう一人で背負うな。ごめんなさい。泣きたいのはこっちだっつーの。家族も増えたんだ。今度はぐれたら許さねえぞ。